はい、どうも。これは本田翼、憶測だけでいろんなことが書かれたり、意味深の印象の真意説明、愚痴の理由とは。なんかね、なんか真面目にやってるのにみたいな、なんかメンタル崩壊みたいなことをなんかねやってたんですよね、ちょっと前にね、一昨日ぐらいかな、バッサーがね。2021年7月16日にインスタグラムのストーリーを更新し、前日にただ真面目に働いてるだけなのにというストーリーで発言したことに対して、私の代弁者かのようにコメントしている内容に少し疲れてしまったと真意を説明した。ちょっとこの真意もちょっといまいち理解できないんですけどね。本田さんは15日にインスタグラムのストーリー機能で落ち込んだ表情と絵文字とともに、ただ真面目に働いてるだけなのにと投稿した。これを受け、一部週刊ウェブ版が同日記事化。本田さんは自身の熱愛報道をめぐり、SNS などに男性ファンから批判的なコメントを殺到し、メンタルに響いたのではないかとする芸能記者のコメントを含む記事を掲載した。本田さんは16日、昨日の愚痴がウェブニュースになってしまったので訂正させてくださいと、再びストーリーを更新。いちいち反論するんですね、バッサーもね。真面目だな。前日の投稿について、まず私が混乱を招くようなことをつぶやいてしまったのが一番の問題です。安易に自分の気持ちを綴ってしまったことを大変申し訳なく思っていますと釈明した。おー、どうなんですかね。僕はなんつうのかな、 SNS だったりとかそういうものに、そもそもなんか安易にね、自分のその今の心情とかを何も考えずに載せるっていう神経が僕は理解できないですよね。だって残るじゃないですか。うん。まあ中にはね、いますよね。結構いると思いますよ。女性とかでもね。その時に思ったことを言っちゃうみたいなね。そういう SNS で言っちゃうみたいな。でもそれがね、やっぱりバッサーぐらい影響力のある人だったらどうなるかは理解した方がね、本当はいいかなと思いますよね。また投稿内容は SNS フォロワーさんやファンに向けたものではないとし、憶測だけでいろんなことを書かれたり、私は全くそんなことを思っていないのに、私の代弁者からのコメントしている内容に少し疲れてしまって、愚痴をこぼしてしまいましたと。まあだからこれがいまいちわかんないですよね。どこの部分に対してね、私の代弁者からのコメントとして、まあそれはなんだろうな、ファンの人たちがバッサーについて裏切り者だとか、騙しやがってみたいなことを言ったことに対して、なんだろう、そんな気持ちはも、それで別に本田翼は悪い気は持ってないとか、なんかそういうことに対してとかの話なんですかね。最後に、今後気をつけます、自分の発言を改めて見直す機会になりました、大変失礼しましたと伝えた。なんかこれもちょっと釈然としないですね。バッサーは大丈夫ですかね。病んでるかな、もしかしたら病んでんのかな、疲れてるんですかね。本当にメンタルやばくなってんですかね、こうなると。まあ確かにバッサーって分かんないですよね。人気者ですけどね、めちゃくちゃ人気者で CM とか順調だけど、ドラマは爆死続きでしょ。女優としてのこの先は危ういし、かといってね、スキャンダルも出ちゃってるし、まあ本当かどうか分かんなくてもね、そういうスキャンダルも出てるし、かといって YouTuber かといえば YouTube もそんなにやってないし、ちょっと今ね、微妙な、しかもアラサーでしょ、微妙な立ち位置にいますよね。追随する女優たちも今すごいですからね。モネちゃん筆頭にね、広瀬すずちゃんだったりもそうだし、どんどん追い立てられてくるし、同世代もね、有村架純ちゃんとかも頑張ってるし、じゃあバッサーの立ち位置って一体どこっていうところになってくるでしょうからね。まあ病むのは分かりますよ。だからあんまりね、無理しないでほしいですけどね。無理しないで本当にバッサーはバッサーらしくやっててほしいななんて思いますけど、まあそんな感じですかね。では。